構ないけど、ちょっと言う。オーディオにコネクタをつなげてみました。では電源をオンにします。ライトもついてます。カセット入れてみます。はい、カセットなんですが、じゃあやっと思ってカセットが出てきてしまいます。ここの部分、ベルトがこっちとこっちにあるんですが、こっち側がどうやら空回りしてるような気がします。ここがもしかしたら原因かもしれません。ちょっとまたゴムベルトを取って交換しようかと思います。ちょっと前回交換してるんですけど、針が弱い気がします。